門のホームランも聞きました。いや見事です、本当に見事、ね、はい、今日のゲームを振り返ります。まずは山崎の立ち上がりです。ツーアウトを取った後ライオンズ森がうまくこれは内側のボールを逆方向に持っていきました。ヒットランナー出ます。その後の中村も内側のスライダースイングアウト、膝元にボールが曲がり込んできました。さあ4回にゲームは動きます。ツーアウトランナーなしから中村、外から入ってくるスライダーを捉えて打球はセンターオーバー第12号。このホームランでライオンズが1点を先制します。まあ、一発でまず1点先制のライオンズ、その直後3回まではランナー出しながら0点に抑えていました。渡辺ツーアウトの後いい岡田ストレートを捉えてライトへ、まあ、本人完璧という当たりでした。これが同点のアーチとなりまして1対1、まあ、すぐに追いつけたのは大きかったですね。そして5回です。ランナー1塁において伏見、この投球が伏見の唇をかすめました。まあ、このボールで渡辺投手は危険球退場、伏見も手当てを受けてその後ゲームに戻りました。まあ、その後水上が急遽マウンドに上がってツーアウト満塁、バッター紅林というシーンです。ただここで水上が踏ん張りました。ここはスイングアウトの三振、バファローズはチャンス生かせません。しかし6回です。その水上から先頭バッター杉本がセンターオーバー、これがツーベース、ランナーセカンド、まあ、その後クボンがピッチャーマウンドに上がっていい岡田はファーストゴロ、ランナー三塁に進んでバッターボヤです。まあ、ここも左対左ではあったんですがしっかり外野まで打球を運んでこの辺りで杉本がホームに帰ってきます。ボヤの犠牲フライでバファローズ勝ち越し成功2対1。さあ7回から継投に入ってまず比嘉が先頭バッター中村をシンカーで三振、続く外崎はストレートでセカンドゴロに打ち取ります。まあ、このあと甲斐田がウーネンティンにフォアボールを与えるんですが吉田亮、山川を最後スライダーでスイングの三振、ここはしっかり抑えました吉田。そして8回です。ワンアウトランナー二塁でいい岡田、森垣からこの当たりはライトオーバー、その瞬間のベンチ、これも大きな一発でした。第13号、今日はマルチホームラン、通算199本塁打、4対1、今日が追加点が入ります。そして9回です。平野がマウンドに上がってワンアウトを取った後中村まっすぐで三振、ツーアウトの後この先に対してはここでフォークボール、ここで試合終了、4対1バファローズ勝って6カードぶりの勝ち越しを決めた一戦でした。